わあ、バーバラにはポップコーンがたくさん。ラッキーだね。ニックの方は少ないけど大丈夫。ジュリーは一番運が悪いよ。ジュリーから始めて。ちょうどいいこと思いついたの。ピンセットはどこ？そう、これよ。パパッと美味しく食べれたわ。いいね、次は僕。ポップコーンを素早く作っちゃうよ。ニックってコックさんだったんだね。レシピをメモしてね。フライパンを用意して、そこにポップコーンを入れるよ。数分待ったらお楽しみください。すごい爆発、みんな気をつけて。ニック、本当に爆発的なレシピだね。私は自分なりのレシピで作るわ。コーラにタバスコソースを入れて、それを友達に飲ませるの。何これ、なんでこんなに辛いの。あー、そうそう、それよ。ニック、ありがとう。おいしい。バーバラとニックの目玉グミの数を見て。ジュリーには一つしかないみたい。少ない。はは、運が悪いね。ニック、一応言っとくけど、冗談は場違いだよ。戦わなくていいじゃないか。仕返ししてやるぞ。ニック、また何か企んでるの。ケチャップを目につけてる。恐ろしい。ジュリー、僕の目を食べていいよ。これって本当にあなたの目？そうだよ。あー、やめて。バーバラ、気をつけて。ニックの目を食べちゃったみたい。助けてあげるよ。あ、気をつけて。何これ。あー、目だ。みんなすごい冗談ね。今度は私の番よ。美味しすぎていつまでも食べてられるわ。あー、すごい食欲だね。今度は僕の番。高速モードオン。おいしい。すごい、ニック、一気に食べたね。みんなと分けたら。みんなお腹が空いてるよ。一個だけでもいいからお願い。やだ、僕の。ニック、目玉グミは一度にたくさん食べちゃダメだよ。もう手遅れ。これで何でも見えるね。こんなにたくさん食べられないわ。どかして。一本だけ、簡単だよ。何これ。みんなしっかりして、大丈夫だよ。まずは私からね。それは種だよ。食べるんじゃなくて植えるの。気をつけて。バーバラ、適当に投げないで。今植えるからね。育って。なんで育たないの。バーバラ、少し待って。そうすれば育つよ。じゃあ僕からね。味を感じないように早く食べるのがポイントだよ。あ、まずい。早くこの味を消さないと。これだ。借りるね。水をあげないと。育って。地震だ。隠れて。大丈夫だよ。バーバラの種が芽を出しただけだから。これでバーバラはブロッコリーを手に入れたよ。まずい。ブロッコリーは嫌いなの。最悪。バーバラ、顔を洗った方がいいわよ。あなたはブロッコリーを食べた方がいいわよ。ブロッコリーは嫌だ。でもどうすればいいか、いい考えがあるわ。ジュリー、嘘をついたら痛い目に遭うことは知ってるよね。ニックはすでに何か企んでるよ。あー、美味しかった。もっと食べて。最悪。次回はズルしないでね。フライドポテトだ。美味しいからみんな大喜びだね。あ、ジュリーは1本しかないからあまり嬉しそうじゃないね。美味しいわ。でも少ない。もっと欲しい。今度は私の番よ。バーバラ、少しちょうだい。何よ、せめて1本。もちろん。はは、信じたの。やったわね。仕返しするわ。
ーバラのケチャップをすごく辛くするの？すごく残酷。あれ？熱い。すごく辛いわ。僕は関係ないよね。それでいいのよ。バーバラ、ちょっと冷静になって。ケチャップは触らないで。楽になったわ。よし、ケチャップはこれで十分。ニック、ちゃんと見てないとフライドポテトがなくなっちゃうよ。え？すごく美味しいわ。ニック、ありがとう。僕のポテトを全部食べたの？これでどう？ニック、落ち着いて。次からは気をつけるんだよ。わあ、大きいプリングルズ。ニックは運がいいね。バーバラの方はなんかピラミッドだよ。ジュリーはポテチ1枚、しかもすごく小さいよ。いいこと思いついた。この方がいいわ。おいしい。ニック、今度はあなたの番よ。え、開かない。歯を折らないように気をつけてね。こういう時のためにノコギリがあるんだ。気をつけて、私たちを切らないで。すぐに開けられるよ。見て。ニック、口を大きく開けて。チップスが飛んでくるよ。やっとだ、おいしい。危ない、ニック、伏せて。あ、ニック大丈夫？大丈夫じゃなさそうね。まあいいわ、自分のポテトチップスを食べ始めるからね。バーバラ、すごい食欲だね。投げるときは気をつけて。おいしい。何を逃したの？バーバラが空爆を起こしているから、ニックはテーブルの下にいてね。準備できてるんだね。ニックはできてない。工事中ですのでご注意ください。バーバラ、ちゃんとタワーを押さえて。うまくいったね。さっきのなーに？ジュリーはまた運が悪いね。ニックはスキットルズのお皿。すごい。バーバラの方には全色のスキットルズがたくさんあるよ。こんな小さいの一粒。静かに。いいこと思いついたわ。ジュリー、うまくいくかどうかはわからないけど、やってみる価値はあるね。すごい。この方がいいわ。すごい。あー、美味しい。最高よ。一生食べてられるわ。すごい。ニック、あなたの番よ。見て。わー、すごいね。でも、もっと練習した方がいいよ。あ、僕のスキットルズ。でも、たくさんスキットルズを持っている人を知ってるよ。バーバラは気に入らないと思うよ。気づかれなければいいんだよ。手を離して。全部私のよ。どの味から始めようかな。これかこれ。いや、これがいい。決められないわ。あ、そうだ。何それ。これで色を選ぶわ。やってみましょう。何色になるかな。緑から始めます。オーケー。美味しいわ。スキットルズ大好き。一度に全部の味を食べたいわ。中には何が入ってるんだろう。何これ。うわー、すごい。すごい、すごい。巨大なスキットルズのキャンディーだね。すごく大きい。そしてきっと美味しいんでしょうね。そうだよ、本当に美味しいよ。あ、サプライズもある。みんなの分もあるから手を出して。トゥイックスだ。いいね。 What? OK。 みんな早く食べたいみたい。私が先よ。
気をつけて。いいこと思いついたわ。許して。ジュリー気をつけて。誰も傷つけないでね。できた。あ、すごく美味しいわ。いつまでも食べていたい。ジュリー、不潔だよ。すぐに顔を洗って。次は私。すごいかっこいい開け方。いいね。美味しいわ。でも何か物足りないわね。温かい牛乳があればバッチリよ。本格的なミルクシェイクだね。最高の組み合わせよ。今度は僕。トゥイックスでできた壁だね。今から壁を修理するよ。材料はどこ？必要なのはヌテラ。本物のトゥイックスでできた高層ビルを作るんだ。ニック、トゥイックスから目を離さない方がいいよ。どうなってるの？ダメだ。ニック、怪我はない？ヘルメットがあるから大丈夫。何が始まるのかな？ドーナッツが食べたい。作って。そんなの簡単よ。わかったわ。いいね。あれ？みんなもう作ってるの？生地はできたわよ。あとは形ね。3個で十分だと思う。さあ、フライパンを温めましょう。温度はすごく大切なの。油は多めね。簡単そう。それ、おばあちゃんをびっくりさせないで。大丈夫だよ、心配しないで。次は何だ？ああ、油か。これぐらいでいいかな。あとは待つだけだよ。みんな早い。僕もそろそろ入れよう。よし。ああ、大変だ。暑いよ。トム、なんでそんなに入れるのよ。ドーナツを助けないと。大変ね。ああ、どうしよう。僕のドーナツが台無しだよ。ああ。そんなに落ち込まないで。忙しそうね。私のドーナツはあと少しで出来上がりよ。見た目はすっごく大切なの。だから可愛く仕上げるわよ。すごいでしょ。可愛い。そうね。でも私のドーナツの方が美味しくなるのよ。ほら、みんなすごい。あ、いいこと考えた。チーズをドーナツみたいにすればいいんだよ。そうそう、こんな感じ。チートスで飾り付けするよ。まずは粉々にしないとね。ドーナツって何か知ってるの？よし、トッピングとして使おう。おお、いいね。おいしそう。なんか物足りないな。あ、ちょっと借りていい？Okay. いいわよ、ありがとう。フライパンはいらない。アルミホイルはいる。ドーナツを巻いてコンロに置くよ。あとは少し待つだけ。よし、できた。食べてもいいよ。どれどれ。あ、
全部美味しそう。これから始めるわ。美味しそう。中にジャムがある。最高。次はこっち。Okay. シンプルね。ただのドーナツ？まあまあかな。これは何？チーズドーナツ？すごい。でも甘いものの方が好きだからシェフの勝ち。やった、そうだと思ったわ。今度はサンドイッチが食べたい。わかったわ、絶対に負けないわよ。それなら作れるさ。でも僕が作るのは甘いサンドイッチだよ。ヌテラを塗るんだ。そう、いい感じできたよ。あとはマシュマロだね。完璧だ。あとはチョコレートだね。カラフルなグミも入れようかな。ソースも忘れずにかけるよ。すっごく甘くて美味しいサンドイッチになりそう。できた。トッピングもかけようかな。あら大変、すごく甘いじゃないの。私は普通のサンドイッチを作るわ。ハムとチーズを入れて少し焼くの。ひっくり返したら出来上がりよ。いい感じね。 OK、 ついにひっくり返すわ。つまらないわね。私はパンをよく焼くわ。パーフェクト。サラダにトマト、そしてじゃーん。肉がないの？何よそれ。隠し味はカタツムリ。こんな感じ。あらあら、貝殻はいらないの。気持ち悪いわ。そんなの誰が食べるのよ。何よその貝。この貝もサンドイッチに合うわ。とてもまずそうね。これは高級料理っていうの。何か足りないわ。あ、そうよ、ブリーチーズも入れるわ。魚介類との相性が抜群なの。もう我慢の限界よ。おばあちゃん頑張って。さあ出来上がり。何それ。準備はいい？あー、すごいサンドイッチ。食べてみるわ。何これ、気持ち悪い。こんなの食べない。 Oh, no. このサンドイッチの方が美味しそう。甘いもの大好き。美味しい。最後のサンドイッチも食べるわ。美味しい。最高よ、おばあちゃん。おめでとう。やった、やったわ。今度は何？今度はシーザーサラダが食べたい。いいね。やっとだわ。すごいのを選ぶわね。じゃあ始めよう。トマトを切るのって難しいんだね。あ、なんだよ。トマト見てろ。何してるのよ。気をつけなさい。トマトはこんなに簡単に切れるのよ。ほらできた。これだけよ。レタスの方に入れるわ。チキンだってたくさん入れないとね。完璧よ。またまたすごいことになりそう。いいこと考えた。
新鮮なルッコラとあるものをブレンダーでしっかり混ぜるの。さあ、行くわよ。いい感じ、できたわ。また調子乗ってるわね。小さなお鍋に出来上がった液体を注ぐわ。何してるのかしら。知らない。変なの。まあ関係ないか。大きな注射器とストローで、ほら不思議。ソーセージの出来上がりよ。サラダ葉っぱとトマト、そしてチキンを入れるの。見ててね。ちょうどいいサイズね。そしてラスクにチーズ。絶対に美味しく仕上がるわ。出来上がり。あら、チーズのことを忘れるところだったわ。よし、何してるの。野菜を切るのは楽しいね。ああ、また何もうまくいかない。いいこと考えた。ガムをサラダ葉っぱの代わりに使ってみるよ。 OK、 いい感じだ。目玉グミも使えるね。あとはマシュマロとミミズグミ。綺麗なサラダになるぞ。できた。センスがないのね。できたわよ。見てみるわ。このサラダから始める。何これ、まずい、食べられない、絶対に無理。次のは普通のサラダね。こっちは面白そう。おいしい。このサラダの勝ち。やったね、僕が勝ったよ。た約束ね。私はこの仕事が大好きよ。一日中座っててもいいし、刀で戦う練習をしてもいいわ。こんにちは、健康診断を行いに来ました。まずその中身を見せてください。ああ、こんな医者はいらないです。出てってください。健康診断は絶対にしないと。私を中に入れたくないならあなたを見ますよ。この艦長を使います。さあ、ズボンも脱いで。あ、いや、やっぱり囚人を見てください。彼は病気みたいですよ。ここです、先生、どうにかしてください。え、あ、本当にお腹が痛いです。本当に病気みたいですね。では失礼します。これで安心して艦長をしてください。見て、アンディ、バディを連れてきたよ。何も間違えてないといいけど。どう？あなたのバディ？バディ？違う、猫だよ。僕のバディは。ごめん、少し勘違いしちゃったみたい。でも心配しないで、また来るわ。早く出てって。僕は猫アレルギーなんだ。大丈夫よ、ちょうど必要な薬が入った注射器があるの。注射をすればいいでしょ。いや、注射はいいよ。子猫を追いかけな、じゃないとヤバいことになるよ。僕は大丈夫だから。おいしいランチの時間よ。え、なんで猫が。どうやってここに来たの。子猫ちゃん、ごめんね。出て行ってもらうわ。どっか行け。あ、見つかっちゃった。ハワリさんが気を取り戻す前にここを出よう。次回は他の変装をするわ。こんにちは、お掃除をしに来ました。通してください。いいえ、まずはあなたのことをよく見ないと。
険なもの、違法なものを持っているかもしれませんよ。バカなこと言わないでください。キットカットはいかがですか？あ、ありがとうございます。でも仕事の方が大切ですからね。バケツの中も見てみます。バケツの中ですか？何もないですよ。どうしよう。いい加減にしてくださいよ。ここ以外にも掃除しないといけないところがあるんです。邪魔しないでください。あー、まあいいですよ。少なくとも綺麗になりますよね。ありがとうございます。バディを見つけたわ。3匹も。3匹？でもタレは1匹だよ。そんな、金魚は3匹もいたのよ。魚？魚のことをバディって呼ばないでしょう。これは僕のバディじゃない。あ、静かに、おまわりさんが来るわ。魚を隠して。どこに？あ、そうだ、トイレに隠そう。水があるから安心だよね。疑わなければいいんだけど。何ですかこれ？なんで水たまりがあるんですか？なんでこっちに来たんですか？私はトイレに行こうとしてたんですよ。あー、ごめんなさい。すぐにここを出ます。バディが見つかるといいんだけど。彼がいないと僕はダメになる。バディに会いたい。無事だといいんだけど。こんにちは、私の名前はジェリーです。電気製品の点検に参りました。大丈夫ですね。通ってください。どうぞ。あ、待って。まず私の椅子を見てもらえますか？壊れてるんですよ。これじゃあ座れません。椅子ですか？ああ、よくあることですよ。簡単に直せます。ガムテープが使えます。ガムテープ？どうぞ。また安い修理屋さんに依頼したのね。通ってください。ちょうど照明がおかしくて。この電球をねじ込んでください。もちろん楽勝ですよ。 OK。 あとはどうやってアンディの方に行けるかね。あ、そうね、壁に大きな穴を開ければいいんだわ。ハンマーが使えそうね。刑務所の壁は太いわね。でも大丈夫、ドリルがあるわ。あれ、おかしいな。こうするしかないわ。あ、これならいける。どうしたんですか？心配しないでください。電球をねじ込んでいるだけです。やっとアンディがバディに会える。バディはどこ？この穴を通れるわけ。え、ネズミだ！どうしたんですか？なんで壁の中にネズミがいるの？手遅れになる前に逃げましょう。こんばんは、危険な犯罪者を見つけました。イタチです。毒棒に入れてください。うわー、なかなか捕まらなかったやつですね。どうぞ、毒棒はあそこです。あれ？私のバナナは？ん？何が起こってるんだ？ジェーン！バディを連れてきたの？そうよ、ほら、バディに会えて嬉しい？バディ？これは不気味なイタチじゃないか。俺のバディじゃない。もううんざりよ。かわいそうな私、かわいそうな動物たち。ん？何が起こってるんですか？警官じゃないのね。あなたにも罰を与えないと。あれ？私の銃はどこ？このイタチは泥棒の達人みたいね。何よ、失礼じゃない。行かなくちゃ。失礼ですが脱獄させていただきます。待って、絶対に追いつくわ。いや、そうはさせないぞ。ご飯を渡さないわよ。このバナナを一日中食べてなさい。召し上がれ。どうしてください。囚人のために食事を持ってきました。動物はいませんか？先日はイタチを連れてきた人がいたので。食事の中に動物ですか？そんなのダメじゃないですか。ですよね。あ、チキンをもらってもいいですか？お腹が空いているんです。
もちろん。ありがとうございます。やっとまともな食事ができるわ。What? あれ、この毛は何？わかったわ。アンディ、私よ。バディを連れてきたわ。本当？やっとだ。待ちくたびれたよ。2時間も追いかけたのよ。すごく足が速いウサギちゃんなのね。これは僕のバディじゃない、ウサギだ。僕のバディは。わかったわ。またあなたなんでしょ。動物？何の話ですか？その中にいるんでしょ。何言ってるんですか？そんなはずはないわ。絶対に誰かいるわ。さっき毛を見たのよ。ほら、誰もいませんよ。幻覚じゃないですか？幻覚？いいえ、私は絶対に見つけるわ。何の話ですか？私は何も見ていませんよ。いいウサギちゃんね。よく中に入れたわね。待って、どこ行くんですか？私はアンディに会いに来ました。私は彼の妻です。彼には小さな赤ちゃんがいるんですよ。赤ちゃんがパパに会いたいんです。赤ちゃんですって？もちろんどうぞ。アンディは家族のこと何も言ってませんでしたけど。アンディ、私よ。今度こそあなたのバディよ。なんでバディが犬だって言ってくれなかったの？バディ、やっとだ。会いたかったよ。彼を貸して。待って、太ってるから入れないの。捕まえて逃げちゃうぞ。今度は何よ。なんで刑務所が動物園になったの？あんこどこ行くの？あー、助けて、殺されるわ。あ、アンディを外に出すチャンスみたいね。鍵ならここにあるわ。ここから出してくれるの？うん、でもその前に正しい鍵を見つけないと。あ、落ち着かせる方法がわかったわ。ソーセージ食べる？食べるわよね。さあ、行きましょう。あんたも刑務所行きよ。あれ？何をしてるんですか？何もしてないです。立ってるだけです。バーディ、これからは飼い主と一緒にいるのよ。一緒に牢屋に入りなさい。よかった、バディ。やっと会えたね。私は家に。いいえ、刑務所を動物園にしようとしましたよね。あなたにも罪を償ってもらいます。これで誰も寂しくないですよね。私はランチに行ってきます。これでやっと安心。